皆さんこんばんは。ワイワイニュース山崎です。今日は2020年の1月の21日火曜日ですね。時間が珍しくほぼ予定通りで、日本時間の夜9時11分ということです。今日のメインテーマですけど、このコメント欄にアップしましたように、ブログ記事再掲ということで、米国で国民の武器所有は憲法で認められているというのは本当かというタイトルですね。メインテーマですね。これはなぜかというと、今日のトピックスの中で取り上げますけど、昨日ですかね、アメリカのバージニア州で、議会でですね、銃規制をする法案を審議するということに反対して全米からですね、この武器所有は連邦憲法で保障されてんだという人民が、国民が武器を自由に手にするということに賛成な勢力がですね、大量に議会前に結集して規制を上げたということなんですね。で、彼らが言ってるのは、米国憲法では国民の国民に武器所有が認められているという米国連邦修正第2号の規定があるんですけど、そういう解釈をしてるんですけど、これは全く違うんだという内容で、これはいつかな、2017年ですから、もう3年ぐらい前に、配信した記事を再掲するということにしました。ということで、今日の放送、ワイワイニュースライブ通算で2923回目ということで、放送を開始したいということですね。現時点で、音声も映像も問題なく配信されているということです。新しいコラムとして、本日配信したワイワイニュース記事再掲ということで、今日ですね、ワイワイニュースの記事を配信したんですね。それは、昨日取り上げた、写真2枚。この写真ですね。これは2月の2日日曜日に投開票予定の京都市の市長選挙で、野党と自民党が5越同州しているという写真なんですね。これ田中隆作さんの写真なんですね。それと同じ、れいわ新選組の山本代表と、それから弁護士で、れいわ新選組と共産党が推薦する弁護士新人候補の、これから凱旋に行くという写真ですよね。で、この2枚の写真は一体何を意味するかということなんですけど、今日配信したワイワイニュースっていうのは、ワイワイニュース記事っていうのは、この京都市長選で、いわゆるエセ野党、偽野党イコール自民党別動隊と、これは本物の野党の正体が暴露されたということなんですね。だからこれなんですよ。いわゆる国会で、自民党と対決しているという、プロレスと同じようにやらせをしてるんですけど、実際はこういうふうにつながっているということですよね。で、この後ろにいる笑ってるのが西田という京都出身の極右ファシストですよね。それからこちらが自民党の伊吹文明という、衆議院の議長までやった自民党の重鎮ですけど、こういう自民党の
幹部とですね、京都市長選の選挙では立憲民主党の福山哲郎、これ立憲民主党の幹事長ですよね。それと前原誠司と、今彼はどこにいるか知らないですけど、国民民主党にいるんですかね。一昔前っていうか、前回の衆議院選では彼が民主党の代表だったんですね。そして、小池百合子が突然希望の党というものを立ち上げて、野党はそこに結集すべきだということで、真っ先に手を挙げて、民主党のほとんどをですね、無理やり希望の党に、連れてったと、こういう人間ですよね。これが依然として、まだ国会議員やってるんですね。結局希望の党っていうのは瓦解しちゃったんですね。で、希望の党が瓦解した後、立憲民主党の枝野と、から国民民主党の誰でしたっけがそれを引き継いだということなんですね。これをですから、いわゆる本物の純度 100% の野党が結集しないとダメですよと、こいつらを入れるなということですよね。山本太郎を首相にした連立政権の内容っていうか構成は 100%純度 100% の野党じゃないとダメだよということで、これがリトマス試験紙なんですね。というのを今日はワイワイニュースとして配信したということです。それと2つ目が、昨日のメインテーマをブログ化したんですけど、記事化したんですけど、かなり大幅に訂正過失したということで、これの過失訂正版をですね、今日の新しいコラムの中に、再掲載したと、再掲したということなんね。で、タイトルをですね、反貧困国際 NGO オックスファムが昨日発表した年次報告書はいつものように事の本質を隠しているというタイトルに変更したんですね。で、スイスに拠点を置く反貧困国際 NGO オックスファムは毎年ダボス会議開会の前日に年次報告書を発表しているが、昨日2020年1月20日に発表された年次報告書もいつものように世界の貧困と不平等の解決策は最富裕層への追加課税だと主張しているということなんね。で、これはそれでオックスファームの主張ですね。1、世界のビリオネア10億ドル以上の資産を持つ人、1000億円以上の資産を持つ人の数は過去10年間で倍増し、最富裕層2153人は最貧困層46億人、世界人口の 60% 超よりも多くの財産を保有しているというふうに主張してるんですね。でもオックスファームはなぜこの10年間にこの資産、1000億円以上のビリオネアが倍増したのかと、その原因は一切言及してないんですね。そして2つ目、オックスファームの主張ですね。世界の最富裕層 1% がわずか 0.5% の追加の財産税を10年間払えば、高齢者介護と保育、教育、保険の業界に1億1700万人分の雇用を創出可能な金額を賄えるといういつもの毎年彼らが提案しているように最富裕層への課税が必要なんだというふうに結論付けてるんですね。
で、私の記事の続き、上記の再富裕層への追加課税は一見正しい解決策のように見えるが、事の本質を隠した解決策でしかないということなんで、要するにこの再富裕層を生み出している元凶は一体何かと、そこのことを一切語ってないんですね。それは肥大化する金融経済、それがこの10年間1000億円以上の超富裕層を倍増させてる原因なんですよね。だからそこに課税しないといけないということなんですよね。で、私の記事の続き、肥大化した金融経済は貧困と不平等ばかりでなく、世界規模の1、テロと戦争と大量破壊兵器、2、人間の尊厳の破壊、3、原発、4、気候変動と地球環境破壊の元凶でもあるということだね。で、世界規模でテロと戦争が勃発し、大量破壊兵器が依然としてなくならないのはなぜかと。それは世界の金融経済を支配しているロシアの国際金融マフィアが米英仏イスラエルの軍需産業に莫大な金融援助をして儲かる戦争っていうのは儲かるんですよね、彼らにとってを世界中で起こし、第三次世界大戦を準備しているからなんだと。で、同じように世界規模で人間の尊重が破壊されているのはなぜかと。それは世界の金融経済を支配しているロシアの国際金融マフィアの代理人である各国の支配階級の独裁政権が反対する、あるいは抵抗する各国の市民を残酷に弾圧しているからなんだということなんね。で、日本の2011年 3.11 福島第一原発大事故による大規模な放射能汚染にもかかわらず、世界規模で原発がなくならないのはなぜかと。それは世界の金融経済を支配しているロシアの国際金融マフィアが原発の燃料であるウランを独占しているからなんだと。だから彼らは原発を稼働させるということに、執着してですね、原発を廃棄するという運動に対して反対を唱えるということなんね。そして同じように世界規模で地球温暖化による気候変動と地球環境が破壊されているのはなぜかと。それは世界の金融経済を支配しているロシアの国際金融マフィアが独占する石油、石炭の大量消費で CO2 を大量に放出してきたからなんだということなんね。すなわちオックスファムは諸悪の根源である肥大化した金融経済を隠して世界の富裕層2153人を悪者に仕立て上げているということなんですね。それで、その後はだいたい昨日のメインテーマの時の原稿と同じなんですね。実体経済とは何かと、金融経済とは何かと。で、実体経済とは我々の日々の労働によって価値を生み出す実物経済であると。金融経済とは実体経済から派生した金と金融商品を売買するだけで何の価値も生まない実体のない博打経済なんだと。それじゃあ実体経済と金融経済の関係とは何かと。金融経済は実体経済が生み出した各種金融商品を証券化して世界規模で売買して巨大化したと。実体経済と金融経済の関係を分かりやすく言うと、実体経済は人間の健康細胞であり、金融経済はがん細胞ということになると。すなわち金融経済とは実体経済である人間の健康細胞に取り付いて養分を吸い取って周囲に毒素をまき散らして死ぬまで肥大化するがん細胞なんだと。それじゃあこれらの問題を本当に解決するにはどうしたらいいのかと
でそれはオックスファムが主張する富裕層への追加課税では本当の解決にはならないと。本当の解決は肥大化する金融経済全体へ課税することなんだと。でこれによって金融経済を縮小させると。そして実体経済の破壊を停止させると。そして実体経済を復活させることができるんだということなんね。でその後は昨日の原稿と同じですね。オックスファムや雑誌経済誌フォーブスが毎年取り上げる世界長者番付の中には資産50兆ドル約5500兆円の欧州ロシアド家のような本当の金持ちの名前は決して出てこないということで、例のフォーブスの去年ですね、世界長者番付のこの画像とですね、この画像とそれから1位から10位の名前と、それから想定資産と、それから彼らのタイトルですね。そして次に以下のような本当の金持ちは隠されているということで、ユダヤ系大財閥ロシアド、オッペンハイマー、ウォーバーグ、ベアリングから米国の大財閥ロックフェラー、モルガン、メロン、デュポン、バンダービルト、グッケンハイム、ハリマン、カーネギー、ウールワース、カーギル、カーネニー、フォード、ブッシュで、欧州の王族貴族、ウィンザー家、英国王室、タクシス家、ドイツ系、サボイ家、イタリー系、ハプスブルグ家、オーストリア系と、からバチカンですね。そして中東の王族ではサウジアラビアとかカタールとかオーマンとか UAE、アラブ首長国連邦、そして最後に関連記事として、オックスファムの世界の富裕層2153人、最貧困層46億人よりも多くの財産を保有しているというオックスファムの毎年、この時期に、発表する年次報告書の中で常に、ショッキングなタイトルをつけるんですよね。でもそれに目を取られて、彼らが本当の悪を隠しているということを見抜かなくちゃいけないというのが、昨日のメインテーマの、おそらくオックスファムの寄付金のかなりの部分がロシアド系の国際金融マフィアから出てるんでしょうね、おそらくね。ということです。これが今日配信したワイワイニュースの記事ですね。K さん、私たちの社会は構成員である私たちが意識ができないことがたくさんありますねと。メディアが権力側だということもありますが、頑張って社会の問題を洗い出している人たちは本当に少数派ということですね。ただ少数派ですけど、今以前と違ってですね、このインターネット SNS 等々で、我々の圧倒的少数派の意見なりブログなり記事がですね、あっという間に1000人、2000人、1万人、10万人まで届くと、100万人まで届くという武器を持ってるんですね。インターネットを武器にできると、武器で戦えるということなんですね。だからこれが我々が勝てる最大の武器だと思いますよね。K さん、コンティニューコインですね。それから前原誠司は日本の政治家、国民民主党
所属、そうですよね。国民民主党になってるんですよね、今ね。から石森さん、山崎康彦氏、ワイワイニュースライブ配信スタートしましたと。からコンティニューコイン配信ありがとうございます。土山純一さんがお茶爆10とコンティニューコイン2枚ですね。いつもありがとうございます。から吉行さん、お茶爆10お疲れ様です。よろしくお願いしますと。から米国で国民の武器所有は憲法で認められているというのは本当かと。今日のメインテーマですね。そして、今日の放送の前に、コメントして、いただいた砂月さん、田中隆作ジャーナル、田中隆作が現場から告発した10年と、こうして雇用は破壊されていったという最新の記事ですね。田中隆作ジャーナル。そして私のリツイート記事と、そしてフルムーンさん、内容充実の配信ありがとうございます。皆様ありがとうございましたと。これは昨日のあれですね。ということです。そして、今日の最新のお知らせで、昨日のメインテーマ、このオックスファームの記事ですね。のYouTube の表紙を作っていただきました。こういうやつですね。オックスファム。貧困と不平等の解決策は再富裕層への追加課税だと。で、間違っていると。本当の解決策は何かということで、Tax the rich, it's just that simple という、オックスファムのスローガンなんですけど、本当の解決策は、先ほど言いましたように、この再富裕層を拡大再生産している肥大化した金融経済なんだと。この肥大化した金融経済に課税することこそが本当の解決なんだと。こういうことなんですね。そして現時点での昨日の放送の視聴者数ですけど、ツイキャスが288名様、YouTube が271名で全部で559名ということになりますね。雪丸馬さん、キャス君ですね。そしてお知らせですけど、明日水曜日ですね、1月22日の放送は、語学研修は今期は終わったんですけど、打ち上げがあるんですよね、明日の夜で。それにやはり2年間やりましたんで、それに参加するということで、明日の夜の本来だったら、英日語放送だったんですけど、お休みさせていただくということで、申し訳ないですけど、そういうふうにさせていただくということです。で、今日の画像ですね。今日の画像は今日からスイスのダボスで始まった世界経済フォーラム第50回目らしいんですけど、これにグレタさんも参加したという、彼女17歳になったんですね。かなり険しい表情ですけど、はい。それと今日のメインテーマの発端となったこのバージニア州リチモンドの州議事堂周辺で行われた銃所有擁護派の集会に武器を持って参加する人って言って、ものすごいですよこれ。もう軍隊ですよね。完全武装ですよね。こんなことが許されると。でしかも憲法修正第2号で合法化されているというふうに彼らは主張してるんですね。そしてこのバージニア州の州議会が銃規制の法案を審議するということに対して反対する彼ら擁護派が全米動員をして、おそらく数千人集まったんじゃないですか。で、一部はこのように
完全武装して参加しているという恐ろしい国ですね、アメリカは。今日のメインテーマは全く憲法修正第2号の条文を見れば国民に、武器所有を認めてるってことはありえないですね。だから日本と同じようにアメリカも憲法裁判所がないことの最大の欠陥がこういうところに出てきてるんですね。ということです。これ女性じゃないですかね。よくこういう国に皆さん住んでられるよね、安心して。でこの記事の中にも出てますけど、毎年2万人以上が銃で自殺してるんですね、アメリカで。毎年1万3000人以上が銃で殺されてると。で銃の乱射で無防備の市民が一度に数十人殺されても銃規制や銃所持禁止が一向に実現しないというとんでもない社会なんですね、アメリカはね。そして毎日100万人ぐらいが銃を持って外出していると、こういう国ですよ。砂月さん、ある外国人労働者の自立映画コンプリシティ、優しい共犯。この映画良さそうですね。まだ封切りになってないんじゃないですかね。ぜひ見たいと思いますね。砂月さんから K さん、ダボス会議でのトランプ大統領の話を聞くと彼の頭の中には全く環境問題に想像が及んでないことが分かると。アメリカ第一、アメリカファーストなんですね。から砂月さん、今日のメインテーマですね。ということです。今までちょっと取り上げてきたことをアップします。新しいあれですね。画像が1と2、要するに偽装野党の正体がこの京都市長選で暴露されたと。田中隆作さんの写真ですよね。4期を目指す角川68歳を推薦する自公立憲国民社民も入ってるんですよ。これもう消滅寸前の社民がやはり権力側についた方がいいと。中央では権力側につけないけど、地方ではこのように権力側につくんだというのが今の社民なんでしょうね。あと 1,2 回の選挙で消滅するでしょう。で、五越同州しているという写真ですよね、これ。から画像にこれは本物の野党共産党とれいわ新選組と、それで新人候補の弁護士福山和人さんという58歳を推薦する共産れいわ、出陣式を終えて凱旋に向かう福山候補とれいわの山本代表と、こういうことですよね。から2つ目の今日配信した
記事、ブログ記事で大幅に修正しましたということで、ポイントを砂月さん、そもそも国民に主権があることが間違いという西田とよく一緒に写真が撮れるもんだっていう、本当だよね。何なんだろうね。で談笑してるんですよ。これ西田伊吹から福山哲郎、前原誠司と。これはもう55年体制って言って、昼間国会では自民党と社会党がもう激突してたんですよね、けんけんがくがくで。でもその日の夜ですね、近くの赤坂の料亭で、和気あいあいと今日はお疲れ様でしたと、また明日よろしくお願いしますって慰労会をやってたっていう、これと全く同じですよね。55年体制っていうのはがずっと続いていると、こういうことでしょう。今日のブログですね。マイナス9。いつものようにか。アフターマッチさんがお茶ですね。砂月金さん、お前らの政党がいくつ集まっても国民のためにはならない、恥を知れと言いたいという、まさにそうです。恥を知れとです。恥知らずが多いんですよね。特に永田町とか霞が関周辺には。で、オックスファムの主張。10億ドル以上、1000億円以上の資産を持っているビリオネアがこの10年で倍増したと言ってるんですが、それじゃなんで倍増したかっていう、その理由をオックスファム分析しろよということですよね。結果だけ言ってるんですよね。それでそのビリオネアに課税しろということを毎回言ってるんですよね。違うだろうと。ビリオネアを10年間で倍増させたと。あるいは欧州ロシアの家が総資産50兆ドルという約5500兆円ものとてつもない資産を形成できたのは何なのかと。そのことをオックスファムは一度でも分析しろよって言いたいですよね。それは肥大化する金融経済、それがあるからなんですよ。実体経済に取り付いて、実体経済が生み出す利益を吸い取って、肥大化すると。そして実体経済を死滅させるというがん細胞なんですね。そのがん細胞自体をやっつけないで、いわゆる、少数の目立った富裕層2153名だけを切り取って、そいつらを悪玉に悪者にしてると
いうのが毎年オックスファムが言ってることなんですね。おそらくオックスファムっていうのは見かけは反貧困国際 NGO ですけど、実は国際金融マフィアロスチャイルドが資金提供している別動隊だと思いますよね、私はね。で、上記の再富裕層への追加課税は一見正しいように見えるが、事の本質を隠した解決策しかないんだと。でしかないんだということですね。なぜならば、世界の貧困と不平等の本当の原因は、世界の再富裕層ではなくて、実体経済の利益を吸い取り、数十倍の規模に肥大して実体経済を全面破壊している金融経済だと。このことを言わないで、富裕層、再富裕層を取り上げて、そこに課税すべきだというふうに、毎年毎年同じことを繰り返しているっていうのは、違うんじゃないということですよね。で、ここで、重要だと思うんですけど、肥大化した金融経済は、単に貧困と不平等ばかりを作ってんじゃないよと。世界規模のテロと戦争と大量破壊兵器も、彼らが原因で起こってんだと。そして3つ目か、人間の尊厳の破壊もそうなんだと。で、原発がこれほどの大事故があっても廃止にならないというのは一体何なのかと。彼らなんですね。から気候変動と地球温暖化、地球温暖化による気候変動と地球環境破壊、これも彼らが元凶なんだということなんですよ。で、世界規模でテロと戦争が勃発し、大量破壊兵器がなくならないのは、世界の金融経済を支配しているロシアと国際金融マフィアが、米英仏イスラエルの軍需産業に莫大な金融支援をして儲かる戦争を世界中で起こし、第三次世界大戦を企てているからだと。そういうことなんですよ。マイナス11。それから世界規模で人間の尊厳が破壊されているのは、世界の金融経済を支配しているロシアと国際金マフィアの代理人である各国支配階級の独裁政権が抵抗する各国市民を残酷に弾圧しているからなんだということなんですね。アメリカのトランプもそうですし、日本の安倍もそうですし、それからフィリピンからブラジル、あるいはフランスのマクロンとか、あるいはイギリスのジョンソン、あれも独裁者でしょうね。から日本の2011年 3.11 福島第一原発事故による大規模な放射能汚染にもかかわらず、世界規模で原発がなくならないのは、世界の金融経済を支配しているロシアで国際金融マフィアが原発の燃料であるウランを独占しているからなんです。そういうことなんですよね。日本の原発が
もう9期ですかね、再稼働してるのはもうこれなんですよね。で、世界規模で地球温暖化による気候変動と地球環境破壊が地球環境が破壊されているのは、世界の金融経済を支配しているロシアで国際金融マフィアが独占する石油の大量消費で CO2 を大量放出しているからなんだということなんね。だから地球温暖化の原因は CO2 じゃないですよと、それは太陽ですよというふうに言って、 CO2 を主張するのは謀略論だというふうに、広瀬隆なんかが言ってますけど、それは違うんじゃないということで、このテーマは一度メインテーマとして取り上げたいというふうに私は思ってますけどね。いわゆる産業革命1800年ぐらいからもう200年以上石炭とか石油を消費してるわけですよね。で、毎年200億とか300億トンの CO2 が発生していると。それが積もり積もって、何の地球環境に影響を与えてないと言い張ることができんですかと、広瀬さん。違うんじゃないということですよね。ですなわちオックスファムは諸悪の根源である肥大化した金融経済を隠して世界の富裕層2153人を悪者に仕立て上げてるんだと、かなり意図的に世論誘導してると思いますよね。それで、実体経済と金融経済とは何なのかということで、実体経済は我々の日々の労働によって人の役に立つという価値を生み出す実物経済なんだと。で、金融経済とは実体経済から誕生した金と金融商品を商品化、金融商品を売買することで何の価値も生まないと、実体のない博打経済なんだと。これはポイントですよ。それじゃあその関係は何なのかということですね。金融経済とは実体経済が生み出した各種金融商品を証券化して世界規模で売買することによって肥大化したものだと。グローバリゼーションというのはそういうことなんですね。金融経済のグローバリ化なんですよね。で、金融経済と実体経済の関係を分かりやすく言うと、実体経済とは人間の健康細胞であり、金融経済とはがん細胞なんだと。すなわち実体経済とは金融経済とは実体経済である人間の健康細胞に取り付き、養分を吸い取って、周囲に、毒素をまき散らして死ぬまで肥大化するがん細胞のことなんだと。
だから実体経済は全然成長しないんですね。弱体化させられていると。じゃあ本当の意味の解決策とは何かと。それはオックスファムが主張するような超富裕層への追加課税ではなくて、実体金融経済全体への課税なんだと。これなんですよね。でこれによって金融経済を縮小させ、実体経済の破壊を停止させ、実体経済を復活させると。これが本当の意味の解決策なんだということですよね。でオックスファムやフォーブス、経済誌フォーブスが毎年取り上げる世界長者番付の中には、資産50兆ドル、約5500兆円の欧州ロシア時計のような本当の金持ちの名前は出てこないと。決して出てこないと。それでオックスファムが世界10大億万長者というんで、ナンバー1がペゾスですね、アマゾンの。2位がビル・ゲイツ、マイクロソフト。3、4、5。3位がアルノ、ルイ・ヴィトン、モエ・ヘネシー会長。4位がウォーン・バフェットですね。約9兆円。国際投資家。で、ザッカーバーグ。5位、フェイスブック。CEO。から6がエリソン、オラクル創業者。7位がオルテガ、スペインですね、ザラの創業者。8、9、10。8がメキシコの通信大手ですね、創業者。これ違うわ、あれスリム。それから9位がフランスワーズ・ベタンクールのオラクルというフランスのロレアル、フランスの化粧品会社の大株主ですね。娘さんですよね、ベタンクールの。それから10位がブルームバーグという大統領選挙に出るって言ってますね、民主党から。そして以下のような本当の金持ちは隠されているということで、ユダヤ系大財閥、ロシチャイルド、オッペンハイマー、ウォーバーグ、ベアリングからアメリカの大財閥、ロックフェラー、モルガン、メロン、デュポン。バンダービルト、グッケンハイム、ハリマン、カーギル、ワールワース、カーネギー、フォード、ブッシュ。それから欧州の王族貴族、それとバチカンですね。
れか、ウィンザー家、タクシス家、ドイツ系、サボイ家、イタリア系、ハプスブルク家、オーストリア系、あとスペインの王族とか、あるいはどこですか、ベルギーの王族とかいますけどね。あとバチカンですね。バチカンは莫大な資産持ってるんじゃないですか。それから中東の石油利権を独占している王族ですね。サウジアラビアからカタール、オーマン、UAE というのが今日配信した昨日のメインテーマの過失訂正版ですね。そしてそして、該当記事としてオックスファームの記事ですね。 AFP 日本語版ですね。はい。砂ずきんさん、コンティニューコイン2枚ですね。ありがとうございます。そして、昨日のメインテーマの、YouTube 向け表紙、これは25行、解決策はここで切らないとですね。解決策は間違っていると。そして今日の現時点での視聴者数ですね。559名。そして明日の放送はお休みさせていただくと。で、今日の画像ですね。ダボス会議のグレタさん、それからバージニア州での銃擁護派の大集会で完全武装している女性ですよね。これね、恐ろしいですね。ということです。で、今日の注目情報ですけど、これは長州新聞ですね。億単位の金をもてあそぶ労組幹部の腐敗と堕落と、住友重機労連の積立金横領と関わってという、これは10億円ですか、搾取したという会計を一人で担当している女性書記ですね。これニュースでトピックスで取り上げましたけど、10億円をくすねてたということは、よっぽどこの組合はおそらく100億円ぐらいの資金を貯めてるんでしょうね。だから10億ぐらいはどうってことないと思って、お色したんでしょうね。このことを、長州新聞は記事にしてるんですね。だからこの住友重機の組合っていうのが、住友重機には2万1000人ぐらいの、社員がいると。そのうちの7100人がこの組合に加入しているということで、約30% ぐらいの組織率だということなんですよね。
でおそらく100億とか等々のお金が積立金としてこの労組が持っているということで、おそらくこの労組の委員長以下の労組幹部もこの莫大な資金を私的に流用してたんでしょうね。だから書記が110億円くすねてるってことを知っててもそれを問題化できなかったんですよと思いますよ。私は異常ですよね。でこの記事によるとすごいですよ。どこだっか、自治労か、自治労でも同じような問題があって、積立金を横領したということで、刑事事件になったんですけど、その時の積立金、自治労が積み立ててるお金がいくらだっけな。この記事によると4000億円4000億円だって。自治労は長年共済事業として自動車共済や火災共済、生命共済などと取り組んできたと。30年ほど前から退職後の保障や子どもの将来の学費を保障するとした長期共済、学資共済と、広げていったと。それらは従来の1年契約の掛け捨てとは違って積み立て方式であると。退職まで年数がある場合、組合員や子どもが小さい組合員が加入することから積立金は増える一方で、事件発覚当時には積立金の総額は4000億円になっている。だから要するに組合員の毎月の組合費を原資にしてこのように金融商品で金融業をやってるんですね。組合として自動車共済、それから火災、生命共済、それから学費共済、あるいはそうですね、金融経済をやってたんですよ。で自治労がこのような金融経済で資金を運用してで事件発覚当時の積立金の総額は4000億円になってたという、もう立派な保険会社ですよね、これね。でこの莫大な積立金を組合幹部が私的に流用してたということがバレたっていうんですね。すごいですね。だから組合員は自分がいくら組合費取られてるかってこともあんまり気にしないと。で組合にどのぐらいのいわゆる組合費が溜まってるかってことも知らないと。こういう無法地帯ですね、これね。から今日の一言ですね、これは昨日のリテラの記事、1月19日付のリテラの記事、安倍首相が日米安保改定60年で祖父自慢連発ならば教えようと岸信介が永久戦犯を逃れるために米国の手先となった証拠と、このなかなかいい記事から抜粋したんですね。で抜粋箇所は今現在の安倍政権がやろうとしていることの謎が解けてくるということで、クエスチョンアンサーなんですね。クエスチョン、安倍首相はなぜ集団自衛権行使にあそこまでこだわるのかと。アンサー、おじいちゃんが不起訴の見返りにアメリカと約束したことだからと。クエスチョン、安倍首相はなぜ日本国憲法をみっともないと毛嫌いするんだろうかと。アンサー、おじいちゃんを助けてくれた G2 と敵対する人たちが作った憲法だからと。これ G2 っていうのはウィロビーですよね。
で敵対するっていうのが民政局なんですね。だから日本の国憲法っていうのは民政局、リベラルな民政局が作ったということで、G2 のウィロビー等々のいわゆる CIA 系の軍人派保守派がおじいちゃんを助けてくれたからということですね。で、クエスチョン、安倍首相はなぜ会見しようとしてるのかと。それもおじいちゃんが不起訴の見返りにアメリカと約束したことだからと。で、クエスチョン、安倍首相はなぜ沖縄の屈辱の日をお祝いをしようとしないのかと。アンサー、おじいちゃんが公職追放がやっと解除された記念の日だからと。クエスチョン、安倍首相はなぜ侵略やお詫びや反省をためらうのかと。アンサー、あの戦争はおじいちゃんも深く関わった自尊自衛の聖戦だからと。そう、安倍新安保法制も会見もすべておじいちゃん岸信介とつながってんだと。そういえば安倍首相はそのアメリカ間も岸信介に強い影響を受けていると。安倍首相の中には良いアメリカと悪いアメリカ2つのアメリカがあると。良いアメリカはおじいちゃんを救ってくれた戦前の日本の旧指導者にも寛容だったアメリカ。一方悪いアメリカは日本に憲法9条や主権在民人権尊重などを押し付け戦前の日本の指導者を悪と決めつけたアメリカと。だから安倍首相は悪いアメリカが押し付けた戦後レジームからの脱却を主張しながら良いアメリカの戦争に自衛隊を捧げる安倍法制を強行することに矛盾を感じないと。いずれにしてもたった一人の政治家のグロテスクなおじいちゃんコンプレックスによって日本は今国の形を大きく変えアメリカの戦争に引きずり込まれようとしているのだと。我々はそのことの異常性と恐ろしさを本気で認識すべきだろうという、これは鋭い指摘ですよね。だから安倍晋三の狂気と異常さは全て祖父岸信介から来てるとこういうことなんですね。労組積立金もう目いっぱいなら集金をやめればいいのにと。そうですよ、集金やめて返金しろということでしょう。今日の一言、安倍政権の狂気と異常性はすべて尊敬する祖父岸信介から来てるということなんで、で抜粋リテラの抜粋、この記事はなかなか秀逸ですよ。安倍晋三の頭の中っていうのは2つしかないんですね。要するに自分の味方なのか自分の敵なのかという二元論なんですね、彼は。クエスチョンとアンサー、だから GHQ の中にもいい GHQ と悪い GHQ があったと。で、いい GHQ っていうのは G2 のウイロビー派で岸信介おじいちゃんの命を救ってくれたと。で、悪い GHQ っていうのは民政派で彼らが日本国憲法を作って
そして主権在民とか民主主義をその憲法の基本理念に入れたんだと。だから悪い GHQ が作った日本国憲法は改正しないといけないという単純な二元論ですよね。砂月金さん、安倍氏のアメリカにもなりふり構わず水道民営化種子法廃止で収奪にかかっているのに見えていないということですか。はい、それで、そういえば安倍首相のアメリカ館も岸信介に強い影響を受けていると。安倍首相の中には良いアメリカと悪いアメリカ、2つのアメリカがあると。これ吹き込んだのが母親ですからね。岸洋子ですよ。良いアメリカはおじいちゃんを救ってくれた。戦前の日本の旧指導部にも寛容だったアメリカ。一方、悪いアメリカは日本に憲法9条や主権在民、人権条項などを押し付けた。戦前の日本の旧指導者を悪と決めつけたアメリカと。だから安倍首相は悪いアメリカが押し付けた戦後レジーム、戦後レジームからの脱却を主張しながら、良いアメリカの戦争に自衛隊を捧げる安保法制を強行することに矛盾を感じないんだと。いずれにしてもたった一人の政治家のグロテスクなおじいちゃんコンプレックスによって日本は今国の形を大きく変えアメリカの戦争に引きずり込まれようとしている。そういうことですよね。たった一人の気違いですよ。気違い政治家にここまで国を破壊されているということですよね。なかなかいい記事ですよ、これは。ということで、現在、もう1時間過ぎてるんですね。やばいですね。まだメインテーマで言ってないですね。で、今日の推奨本ですね、グレタさん。今日読むところは、この娘を助けてくださいという第17回目の朗読ですね。戦後レジーム73年間かかって築き上げた信頼、それを壊すと、7年間で壊すということですね。ここ読みますね。この子を助けてくださいと。秋になりベアタは発達障害関連の検査を受けることにしたと。そして締めくくりに学校職員も参加して児童思春期精神科クリニックで面談が行われたと。妹さんですね。学校でワクチン接種を受けると知ったとき、ベアタは何週間も不安そうにしていましたとスバンテには話し始めたと。注射を怖がって激しく泣くこともありましたと。接種当日、私も付き添いましたと。私たちがそこにいた間、ベアタは顔色一つ変えませんでしたと。セーターを脱ぎ腕を伸ばすとまばたきもせず注射を受けました。まるで退屈なテレビ映画でも見たいに腕に絆創膏を貼ってもらいセーターを着るとあの子は
授業に戻っていきましたと。当たり前のことが起こっただけというような無関心な表情で、ところが午後、家に帰ってくると完全に精神がおかしくなってしまって、長い怒り発作を起こしましたと。スバンテは少し口ごもりながら説明したと。動揺している証拠だと。いくつかの診断名が部分的には当てはまったものの、どれも判断基準には満たなかったと。ADHD が 90%、自閉症が 60%、反抗挑戦性障害が 50%、強迫性障害が 70% と心理カウンセラーは説明したと。合計すると 100% を超えますが、彼女には神経精神医学上はっきりした診断名はつけられないと。カウンセラーの説明が終わったとき、私はスバンテが人目もはばからず泣いていることに気がついたと。この15年間、そんな姿を見たことがないと。めったに泣かない彼が今は涙を止められないでいたと。泣きじゃくりながらこの子を助けてくださいと言ったと。何度もと。最終的にベアタは ADHD でアスペルガー症候群、強迫性障害、反抗性、先制障害の傾向があると診断されたと。彼女に診断がつかなければ学校に特別扱いをお願いしても聞き入れてもらえなかっただろうと。クラスメートの親や教師などの大人たちに説明しても分かってもらえなかっただろうと。私は仕事を続けることができなかっただろうと。それくらい診断によって現実に差が生じるのだと。ここからがベアタの新しいスタートだったと。彼女の状況を説明すれば学校は足りないものを補ってくれるはずだと。実際ベアタが、学校は素晴らしかった。予算も知識も優秀な職員も揃っていたと。機能に差のある生徒をも包括するために特別な配慮に真剣に取り組み始めた数少ない学校の一つだったと。とはいえ決定的だったのはやはり個々の教師の善意だったと。ベアタは良い先生に恵まれ学校生活を順調に送ることができたと。宿題も行事への参加も全て免除されたと。学校では興奮させないことがベストだと私たちは学んだと。怒りに怒りで対処することは百害あって一理なし。だから何があっても私たちは大声を出さなかった。また厳格な日課や、時間割を決め、さらに実行できるように計画して工夫したと。何とかしてうまくいく習慣を見つけるよう努力したと。想定外の事態が発生し、何もかもが台無しになってもまた一からやり直したと。それからスバンテと私は責任を分かち合い、子供を一人ずつ見ることにしたと。住居エリアも分けたと。ベアタは私が見たと。私たち二人の共通点はどちらも困った人だということ。彼女を最も理解できるのは私で、彼女もそれを分かっていると。また一度も認めてもらえなかったことはないけどと。失敗することもあるし、私の方が子供っぽいこともあると。興奮させないやり方がいつでも難なく成功しているわけではないと。それでも自分の時間が尽きるまで私は彼女を愛すると。グレタの状況が最後だったとき、ベアタは数歩下がり、自分のことは自分でやったと。そのおかげで私たちは家族として機能することができたと。ベアタのおかげだということで、第一章がこれで終わりですね。大変な状況だったんですね。ということです。で、第2章から、明後日ですね、家族の地球の姿、本当の地球の姿というところですね。グレタの言い分と、からあと18年というところです。今日読んだところのあれですね。はい。
で、ようやく今日のメインテーマです。ブログ記事再掲で、私が2017年11月16日に配信したブログ記事、米国で国民の武器所有は憲法で認められているっていうのは本当なのかということですね。で、要点だけ言いますと、この、米国憲法修正第2条、この英文なんですね。この英文を読めば、米国憲法が自由な州のために州に民兵を組織する権利を与え、規律ある民兵に所持を認めたものであることが容易にわかるという解釈なんですね。で、この原文ですけど、A well-regulated militia being necessary to the security of a free state, the right of the people to keep and bear arms shall not be infringed. infringe っていうのは、制限するっていうことですね。この解釈なんですよ。英文の解釈なんですよ。ちょっとこれをうわ、これは全部乗らないか。うわ、全然ダメだね。うわ、ここまでですね。で、後半の部分。フリーステート。で、この憲法修正第2条の英文ですね。A well-regulatedミリシアか。well-regulated ミリシアっていうのは、要するによく規律が行き届いた民兵組織ですよ、ミリシア。being necessary to the security of a free state。ここで問題はですね、A free state なんですね。The free state。で、ステートの S も小文字なんですよね。だから、一般的に、流布されている訳として、国家の安全のために必要だと。necessary to the security of the free state だったらそうなんですよ。国家の安全のためにこの規律ある民兵組織は必要であるという解釈なんですけど、でもこの文章を見ればアーフリーステートですから、これはステートっていうのは国じゃなくて州なんですよね。独立当時16の州があったわけですよ。16の州が集まって合衆国を作ったんですね。だから一つ一つの州のことを言ってるわけですよ。州の安全のために規律ある、民兵組織が必要であるというのが正しい解釈なんですよね。そして、後半の The right of the people to keep and bear arms shall not be infringed と。これはまあその通りですよね。武器をキープし所持することは、処理する人々がですね、
武器を保管し身につける権利はこれを侵すべきではないという解釈ですよね。ですから最初の文章の解釈をどうするかということで、問題は The security of a free state とこの解釈なんですよ。The security of the free state じゃないんですよ。A free state。A free state なんですね。だから正しい解釈は正しい解釈ここに書いてありますね。正しい解釈は何かと。これなんです。したがって米国憲法修正第2条の正しい日本語訳は以下の通りと、規律ある民兵は自由な州の安全にとって必要であるから人民が武器を保有しまた携帯する権利はこれを侵してはならないと。これなんですよね。だから州の民兵、規律ある民兵に対して武器を持つことは権利として認めるよという解釈であって、全ての国民人民に、武器の所有を認めた条文ではないということなんですね。ということで、私が主張しているのはそういうことなんで、なんでアメリカ人はこのことに気がつかないのかということですよね。不思議ですよね。それで、この憲法修正第2条が憲法に合致しているかどうかという合憲違憲の判決がですね、2008年の8月かなに出されたんだね。2008年の7月だ。この2008年7月という時期は米軍産複合体の代理人であるブッシュの息子が2期目の最終年だったんですね。で11月にはもう次期のオバマが当選するという時期になってるんで、最後の最後だったんですね。2期目の7月、ちょうどオバマ民主党候補とマケイン共和党候補の間で次期大統領選挙をめぐって激しい選挙戦が繰り広げられた時期だったということです。この時期時点ですでにオバマ民主党の大勝が確定したため、銃規制に賛成するオバマ大統領が誕生する前に米軍産複合体はブッシュ大統領に命じて9人の米国連邦最高裁判事にありえない学説を最高裁判決で出させたと、こういうことなんですね。ということで、ポイントだけですね。最高裁の判決が出たのが2008年の7月なんですよ。なぜこの時に、
今までは最高裁の判決っていうのは出てないんですね。それで2つのいわゆるこの学説の解釈があったんですね。一つはさっき言ったように、集団として認めるという規律ある民兵組織にのみ武器の所有を認めるという集団説ですね。それといわゆる擁護派が言っているように、国民一人一人が武器を持つ権利があるという個人所有説、この2つの説がずっと併存してたんですね。それをブッシュの第2期の最後の最後の2008年7月に、最高裁は判決を出したということで、どの判決かというとブッシュ寄りの判決なんですね。ということは個人の武器所有を認めるという判決を出したんですね。なぜかということですよね。これがここですよ。2008年7月という時期と、この2008年7月という時期は米軍産複合体の代理人であるブッシュ息子の2期の最終年にあたり、ちょうどオバマ候補とマケイン候補の間で次期大統領選をめぐって激しい選挙運動が繰り広げられていたという時期に重なんですね。そしてほぼ、オバマが勝つということが分かってた時期なんですね。でもしもオバマが大統領に当選すると銃規制がされるということで、その前にどさくさに紛れてですね、軍産複合体寄りのいわゆる個人で銃を持てるという判決を最高裁9人のうち5人が保守派ですから出させたというのが真相なんですよ。でこの時点ですでにオバマ民主党候補の大統領が対象が確定したため、銃規制に賛成するオバマ大統領が誕生する前に、米軍産複合体はブッシュ大統領に命じて9人の米連邦最高裁判事にありえない学説を最高裁判決と出させたと。ありえない判決っていうのは要するに個人の武器所有を認めるという判決ですよね。これ少数派だったんですよ。これがずっと続いて、今トランプが軍産複合体の代表として、銃規制に真っ向から反対しているという状況ですよね。それを背景にして、銃擁護派が大規模な集会を開いたということですよね。いうことで今日のブログ記事の URL をここに貼っときますんで、詳しくはぜひ、このブログ記事をお読みください。あれちょっと違ったね。ここですね。ということです。ちょうどもう1時間30分になりますね。ということで今日のメインテーマは
要するに、アメリカの憲法修正第2条の原文をどう解釈するかということで、決してこれは国民全員に一人一人に武器所有を与えるものではなくて、州の安全のために規律ある民兵組織が必要であり、その規律ある民兵組織に、武装する権利を与えているという集団的、武器所有というのが正しい解釈なんですよね。ということです。でちょっと今日のトピックスですね。グレタさん、ダボスで、痛烈批判と、気候変動は話題でも対応策は皆無ということですね。彼女は当然そのことを知って乗り込んでるんで、当然だと思ってやってるんですよね。でもいわゆるダボスでこの気候変動がメインの議題になったということは、彼女を中心にした若い世代の努力の成果でしょうね。これが最新の記事です。これはブルームバーグの記事ですね。それから次、世界の約15億人十分な仕事に就けずということで ILO の報告ですね。これもまさに肥大化した金融経済が原因ですよね。実体経済が破壊されてるから就職口がなくなっちゃうということでしょう。それからこれだ、銃規制、擁護派が大規模集会と、周辺は厳重警戒と、米バージニア州と AFP。そして、国民民主決められない政治で安倍自民アシストの罪深さという日刊現代ですね。だから立憲民主党とか国民民主党の中で、いわゆるまともな政治感覚を持っている人はそれぞれの党を離党して個人レベルで、令和に入ればいいんですよね。そうなるでしょ。だから無理やり組織として、統合する必要ないですよ。それから韓国素材部品の脱日本加速ネタコを起こしたという、これは朝日デジタルですね。要するに、去年の7月に安倍が突然、韓国経済を制裁するという名目で個人的なおじいちゃんへの忖度で、普通だったら輸出品目を輸出規制するってことはありえないですね。輸入品の規制だったらあるけど、
彼は輸出半導体に不可欠な3つの素材を禁止したんですね。で韓国はそれをきっかけにして、自主生産するような体制でようやく体制が整ったということでこの記事が出てきたんですね。脱日本加速と。だからネタを起こしたんじゃなくてブーメランとして日本の方に帰ってきたということですよね。だから韓国という、重要なマーケットを失ったこの素材産品を輸出規制されたメーカーは安倍に対して損害賠償すべきですよね。損害賠償を要求すべきですよ。何百億という。あるいは韓国人の観光客がぱったり来なくなっちゃった九州とかあるいは北海道とか全国の観光地の観光業の人たち、旅館とかホテルとか民泊とか飲食店とか、それも安倍に対して安倍の一方的ないわゆる個人的な思惑でですね、輸出規制したために韓国人の観光客がもうほとんど来なくなったということの経済的な損害を安倍首相個人に請求するという訴訟を起こすべきですよね。何百億という。令和新選組さん、岸信介の亡霊が日本をダメにしている印象と。まさにそうですよね。岸信介が亡霊として安倍晋三の背後霊として存在しているということでしょう。社民党はかなり地方からの反発が出てくるでしょうと。でしょうね。砂月さん、返還か。返還は米韓 FTA 後の韓国を見せないためだと思いますと。なるほど。そして王室ヘンリー王子夫妻と溝か世論意識の厳重処分ということで、そうですね、かなり追放に近いような処分をしたんですよね。だからヘンリー王子もここまで厳しい決定がされたと思ってなかったみたいですね。まあでもやめた方がいいんですよ。日本の天皇制ももうやめた方がいいですよね。から IMF20 年の日本のこれ日銀か、日銀20年度の経済成長予測を 0.9% に上げですって。 0.9% ですよ。 0.7% の予測を日銀は 0.9% に 0.2% 上げたと。700兆円も投入してアベノミクスでなんで 0.9% しか経済成長しないのと、実質で IMF はもっと低いんですね。20年の日本の経済成長率見通しを 0.7% に引き上げたと。 0.5 だったのを 0.7 にしたんですね、 IMF は。こっちの方が実数に近いでしょうね。2020年ということです。そして最後に
最後にダボス会議に関しての、これはスイスインフォの記事ですね。ダボス会議第50回目と、ダボス会議の脱株主第一主義に冷ややかな目線という、これはスイスインフォの記事ですね。このダボス会議を始めた人がいるんですね。スイスの実業家が。彼が唱えたいわゆる脱株主第一主義が全然、会議の主流の動きにならないということで、この人は新たに、このマニフェストっていうのを作り直したっていうんですけど、私から言わせれば結局この世界経済フォーラムに出てくる連中はに決して出てこないのが、いわゆる金融経済の主流派である投資銀行とか証券会社とか大手銀行とか等々の金融マン、あるいは各国の中央銀行の総裁とか出てこないんですよね。所詮は世界の大企業の実体経済を中心にした大企業の経営者と政治家しか出てこないと。肝心の金融経済、肥大化した金融経済の投資者たちは全然影に隠れて、このダボス会に出てこないから、結局こういうふうになっちゃうんですね。秋篠宮殿下なら発言力がありそうだから可能性もありそうと。民間人になれば小室圭さんも何も問題なしと。いやだから眞子さんって眞子さんでしたっけ、彼女がその結婚したいんであればもう皇族から離れて、支度金もいらないと、1億5000万円の支度金もいらないですよと、身一つで、圭さんと結婚しますというふうに宣言して飛び込めばいいんですよね。で2人で、いわゆる一般庶民と同じように共働きをしてで家庭を築けばいいじゃないですかということです。今日の放送はかなり時間が経ちましたけど、1時間43分18秒ですね。視聴されている方が同時期で39名様、全体で127名様、コメントが96件ですね。そしてたくさんのコメントとたくさんのコンティニューコインとたくさんのギフトいただきましてありがとうございました。お疲れ様でした。現在日本時間で夜の10時54分、夜の11時近いですね。でも開始がほぼ9時10分ぐらいでしたので、早めに終わることができましたということで、砂漬けさんお疲れ様でしたと、K さんコンティニューコインお疲れ様でしたということで、今日の放送はこれで終わりです。明日の放送はお休みということで、明後日ですね、木曜日、放送しますんで、よろしければまた合流してくださいということで、お疲れ様でした。今日の放送終わります。